髪を切ってこようかと思います。コモクラまで来ました。この長髪とはおさらばです。携帯に鳩がいてかわいい。今の時間は9時16分。この鎌倉駅のフォントって違うもんなのね。あ、いいな。ほとんど人がいないのは朝早いからかな。お店開いてないのかな。歩いてみているけれども、ほとんどの店がやっぱり開いていない。まだ時間が早いみたいな。どこだったかな。でも確かこんな感じの道だった気がする。ここにジェラート屋さんがあるから確かあれだったかな。あ、合ってた。ここなんだったけど、髪の長さ、胸のところまでありました。これをどうやって切るか、こんな状態になるかですね。切り場所を間違えました。いよいよ一つのことだったようです。失敗は頑張っていきます。急いでおります。多分この信号をこっちに曲がるんだと思っていて、国に曲がって、さあ、あとどこだろうな。いいなあ、あったあった。こんなにも髪の毛が短くなってしまった。ない。さっき人がいないって言ってた道は鎌倉といえばというメインの通りではなかったようです。せっかくなので鎌倉の大仏を見に行ってみようと思います。大仏さんいなかったらどこだったんだろうな。とりあえず帰ろうかな。家に帰ったら届いていた初めての革製のバンド。